米大リーグ、ドジャースの大谷翔平投手は26日、日本時間27日、本拠地パドレス戦に、1番 DH で先発出場。2-2の同点で迎えた7回に勝ち越しタイムリーを放った。大谷は感情をあらわに吠え、場内は MVP コールの大合唱となった。スミスの2ランで追いつき、なおも 1-1、2塁のチャンス。大谷はサワン・スコットの投球を右前に弾き返した。天王山で勝ち越しタイムリー。二塁ベースに達した大谷は、声を上げた。場内は MVP コールだ。球団記録来たわね。スコット、来年おらん指導でもええわ。チャンスに弱いとか言ってたやつ責任取って切腹な。フリーマンって現地じゃベッツより人気あるよな。コペック、優勝やね。これがヒリヒリする大谷か。エンゼルスの時はこれでも負けてたからな。方向谷かっけえ。ヒリ谷最高や。お、大谷がかつて憧れたベッツがようやく帰ってきたな。やっぱ収束していくんやな。WPA 爆上げ谷。谷さん得点圏2割7分4厘。MV3 でとどめや。大谷ほんとチャンスメーカーでもありクラッチヒッターでもある。すっとこどっこいだったか。流れがもう。完全に GOAT やろ。得点圏叩き棒もへし折って言ってて草。大谷の打球のくすぶ A1 割7分で草。カモン状態の大谷ってマジで最強やろ。チャンスで絶対打つやん。大谷カモン。って言ってるの？かぶれてね。大きなヒットだねー。スミスがど真ん中を仕留めたのが良かったし、ベッツにもタイムリーが出た。ビューラーも試合を作ったし。来た来た来た。平凡な内野ゴロかと思いきや間を抜けて勝ち越しだからのベッツさんに点敵時だ。が、フリーマンさん走塁で怪我か？心配です。